もうあれ手段使って妨害するの。それはもうマスコミは使うしさ、下手すると裁判を起こすしさ、で議会からその議員とか買収するわけじゃないんだよ。その議員との利害関係があるやつが議会で証言したりさ、でも大問題にしちゃって結局いけなくなっちゃったりするんだ。だからビル・クリントンが北朝鮮に戦争に行く前に奥さんのヒラリーが北朝鮮のことをすごく悪く言ったんだよね。悪くっていうか子供っぽい国だみたいな。であれは多分なんていうの、ビルが行くっていうのを隠すために、そのクリントン一派っていうか国務省は北朝鮮を敵視してますよっていうポーズだったわけよ。それでもう2人で釈放されて分かってたんです。その代わり何が話し合われたかは分かんないよ。ただ核だけどさ、やめなさいよって言ったわけよ。そうするとキム・ジョンイルってああいう感じで頭いいからね。で何を言ったか分かんないけど、北朝鮮がアメリカに言いたいことはもう決まってるんだよ。一つはその米朝国交正常化、それから北朝鮮を敵視するとか、北朝鮮をの体制を崩壊させるようなことはやめてほしいと。それと在韓米軍は帰ってくると。でこれはもうこういうことをリクエストして、それがビル・クリントンが OK って言ったか分かんないけど、Kabara yi bara dilayi brafo brama kabara yi bara firi fane ni brafo brama tilala kabara dilala brafo brama baka bara do firi ni brafo brama tilala kabara dilala brafo brama baka bara do franche brafo brama ya kabara do
bàjẹ́.